荷物の配達にも影響が出ています。ヤマト運輸は千葉県、茨城県、栃木県の全域と福島県の一部で荷物の集荷や配達を取りやめています。また明日にかけて北日本や東日本などで配達が遅れる可能性があるとしています。佐川急便も千葉県と茨城県の一部地域で荷物の集荷・配達を停止。日本郵便は千葉県全域と伊豆諸島、小笠原諸島の郵便局で集荷や配達を取りやめました。また北日本や東日本などでは明日にかけて配達に遅れが生じる見込みだとしています。